種類がございます。賞味期限大丈夫。最近ね。それで竹雄さんいないからネットスーパー頼もうと思ったら頼めない。そう。あれイオンもこの間2週日に1回頼めたけど、その後全然頼めない。じゃあしょうがないから肉やから肉をまとめて野菜やお野菜から野菜をまとめてでもスーパー行っても別に悪くはない。単に行くのがめんどくさいだけ。俺もそうだけど。そろそろ一回下行かないと。思ったより
あ、全然色が変わったんだ。それって器がガラス、光が当たると変質するんだと思う。わかんないけど、可能性としては、普通にタンク入れといたらそんなに変わらないと思う。じゃない方がいいんじゃない？焚き火があるから。でもこれね、最近、キャンプで焚き火とか言うと必ずこれが外横に置いてある。必ずありすぎですね。いや、日本でもこれ、ブログとかで紹介したのはかなり早いかったと思う。シャイグッズみたいになって嫌なの。これがシャイグッズみたいになってて、これをちょっと横に置いとくとなんかどっかおしゃれなキャンプみたいな。まあ、ヒロシも使ってるけど、いや、そういうのが嫌いなんですよ。誰も使ってないところに、私はこれ使ってますっていうのを紹介するのはいいけど、それを持ってるのって逆に恥ずかしいというタイプの人間なんで。昔の川島のブログでこれ紹介したんだけど、相当早かったと思うけど、世の中の活動してた。最初に買ったのも10年以上前。これから月が降りてくるんだよね。乗るから海。入るかもしれない。手前のやつは、コードでやったとすると勝手に。
そうね。で、スマホってなんかすごい超オートじゃないですか。もうね、だから暗くなると勝手にそのモードになって、夜景モードみたいな、入ってんじゃないスマホさんは焚き火があるから、焚き火に合わせるのか、それに合わせるのか、勝手に自動だから、手前のカメラの方が、なんか焚き火に合ってるから、焚き火が綺麗に、バックはそれだけ暗くなってる。でも、空は、あれはなんか全体が明るい。ね。
の品揃えがなかなかマニアックです。その辺は100以上避けてる。ニュータッチ。こっちは買うけど、まあ、っていうか、こっち買うときは、信州限定味噌ラーメンは買うけど、同じ。それはその信州限定だからと。知り合い？あ、わかんない。いや、なんかわかる方法あるのかな。ここに誰々がなんか主張してますっていうのがあるので、それが知り合いだと、もしかしたら、それは知り合い。裏の様子をね、今日は
のかどうかも確認してもらわないといけない。それだけすごい飛ばしてて、全然足で持ってるけど、どこに持ってるかっていうのを覚えてない。いや、いいね。もうちょっとだけ持ってる。結構まあ、ほんまに一回見に